right, welcome back to another episode of Persona 5 Scramble, and we're going to be continuing where we left off. Yuji has a quest for us, or at least he called us, so let's talk to these two and see what's going on. いや、オンに切るぜ。ふんふん。もう。Take care of that request, shall we? Because why not? We'll do that, and then we'll try and get through the trauma room, which I'm sure is a thing that we're gonna run into. この依頼を受けるのか？お仕事だな。この依頼を受けるお仕事だな。今はこれを受けてるぞ。内容を確認するのか？この依頼を受けるのか？この依頼を受けるのか？オーケー。頑張っ。内容を確認するのか？はい、let's do that.Do some cooking before we go back in also. So, I mean, we'll just start up in the north. I don't actually know where it is, but there are some red sign shops, so...
Oh, that's another request, so let's go back. Oh, not there. That's not the right place. I guess I should just go back this way because... Yeah, might as well. There's no reason not to. And I may already have the stuff. Oh, and I'm out of space. Let's get this. Okay. Yeah, let's get this. Sure. Alright. That means everything we need to do is in the jail, so let's go back in the jail. What in a second. ありがたい。 I may complete some of these off screen. Have me do the trauma room first. That's the thing that needs to happen. I'm pretty sure this isn't like the name. It'd be very strange and it would break every bit of the formula we've had up all the way up to now. Just open the pack. That's it. マリさんの城。秘密で荘厳たる佇まい。近づくと一層絵心をくすぐられるが。お稲荷はほっといて、入り口がまた塞がれてるぞ。どこか別の入り口がないか。 Drop a save. こんな感じですに気をつけて。ぶっ飛ばせ。やるぞ。くらえ。ソフィー、なんかすごいの出た。いけ。こんな
quest done. Kind of wasted her SP, but that's okay. Alright, so I'm clearly not going the right way, or at least not the way that it wants me to, but that means there's treasure down here. Treasure chest first, so we'll do that.
を見逃さない。何？何入ってる？うん、いい、満足だ。Doesn't seem like this ice puzzle is that bad. It's not as bad as some other things. It is. It's a little bit. これで終わり？Sure, we can't just go in there. We can? Well, I'll heal up at the beginning of that. So we didn't even send the calling card. Like, how's that gonna work? It might be a mini boss fight, but that's about it. 潜入成功だな。Oh, yeah, that's what I thought. There's gotta be something else. Shadow 発見。気をつけろ。感心してる場合じゃないわ。来るわよ。Thunder's definitely picking up on the microphone. Okay. 任せた。わかりました。これもまた私。まだいっぱいいる。もし考えたらよくない？終わりが近いな。片付けてしまおう。行きましょう。Obviously, I'm not going to be able to pull that way, but let's go anyway. Hyodo is on the way ahead, but... The door? Okay, let's go, Skaru. No, it's impossible! I'm going to get my hands! There's no way. Let's find another route. Yeah, there's something interesting. Just nothing. What? What odd thing to have. Ne, あの宝箱を開けてみない？
中身は何かしら。わあ、なんてこと。 And it's just gonna put me straight to the cutscene。 シャドウだ。外壁を登れば進めそうだな。Should have assumed there would be some kind of combination like this. お前らは喋んねえの？でもこいつら強そうだぞ。油断するなよ。That's too many bosses. ペルソナ！ギルディ！あんまり聞いてないっぽいな。どうせ別の属性で攻めた方がいいかも。ケツラ！ここはペルソナで。かけろ！ヨハンナ！続きます！クイーンの追撃が炸裂。これだけじゃない。助かりました。ペルソナ、ヨハンナ追撃するぞ。そこ、こいつ強いぞ。確実な弱点をつくんだ。これがもう一人の私。弱点にヒット。最大のクイーン。
こいつ強いぞ。確熱で弱点を書くんだ。ペルソナークイーン、ナイスヒット。よしよ、すごいな、クイーン。よーし、届け。これで終わりや。頑張るな。よっ、はっ、セレイン。あ、来い。モスマン、セタンタ、スライム、セタンタ、いただいていく。私にやらせて。頑張るね。こいつ手強い。気をつけろ。頑張ってね。任せろ。やっ、クイーンがダウンだ。はっ、やっ、やっ、どうだ。なんかいっぱい刺さってる。敵に投げたら効果的かも。ぶっ飛ばせ。やっ、それ、イエイ。よっ、相手を任せて。邪魔だぞ。了解、いいぞ。スキルヒット。はっ、うん、いった。次のお願い。はっ、使うからね。ここはペルソナで。おお、クイーンが強敵撃破だ。さすがだな。ありがとう、ペルソナ。And your weakness was curse, which is pretty bad. そうだ、ダウン。これはまずい。セレイン、スッタッガー。これで終わり。やっ、ガッツ。変わって。I think it's relatively frail. 強敵だ。弱点の呪音属性で攻めろ。リリン、アルセール、食らえ。ペルソナ、奪え。ということは、玉座はこの先ね。急ぎましょう。これが札幌のキング、兵道の鳥籠か。これ、氷？すっごく冷たそうな色。全てを拒むかのようないてついた王林。誰も信じられない。という。ノワール、顔色が悪いぞ。大丈夫か？うん、大丈夫。では、いつも通りやるか。頼むぞ、スカル。なんで俺なのかわかんねえけど、しゃあねえ。あんたのせいよ、あんたが、あんたが許可したんでしょ、あんな危ない雪像。誠に申し訳ございません。来た。雪像？ここで、あの子は重かったよね、痛かったよね。顔を返して、私の娘を、私の子を返してよ。今回の事故は全て私の責任です。本当に本当に申し訳ございません。謝ってるのが市長さん。し、まだ聞こえる。まさか崩落するとは。でも責任は決裁した市長にありますよね。私は何も悪くない。この安月給だ、ちょっとくらいいい思いをしたって。今の声が兵道マリコのトラウマか。雪像事故って
もしかしてあの公園のところの雪像崩落事故。あの事故に市長のマリさんが関わっていた。それが彼女のトラウマ、責任を追及されたということかしら。つうか妙な男の声も聞こえてたな。なんか人のせいにしてる感じのよ。とにかく重要な手がかりなのは間違いない。一度現実に戻って真相を確かめるぞ。Let's wrap up this problem, shall we?崩落事故。当時の記事が残ってるな。一昨年の12月、札幌中央市主催の雪まつりで設置された巨大雪像が崩落。崩落に巻き込まれて9歳の女児七瀬佳穂ちゃんが死亡。当時も市長だった兵藤真理子が謝罪したけど、結局不可抗力による事故ってことになってる。そっか、あの公園に備えられてた花はその時の。マリさんを問い詰めてた声は亡くなった女の子のお母さんかな。あれがマリさんのトラウマ。多分あれは事故現場だ。雪まつりの会場、大通り公園だな。ああ、あの辺りで今にキーワードを入力してみるぞ。お買い上げ嬉しいお買い上げなぜそれなぜ。あざました。仕事の時間だぜ。依頼はこんな感じだ。内容を確認する、ミッション、内容を確認するの、ミッションコンプリートだ。今はこれを受けてるぞ。ミッション、今はこれを受けてるぞ。今はこれを受けてる。ありがとう。よし、行こう。やったな。ここが事故現場なんだよね。キーワードを入れればトラウマルームに行けるはずだ。おそらくまた敵が待ち構えてる。お前ら準備。うん、マリさんに何があったのかこの目でちゃんと見ておきたい。キーワードはスノーシティ。キーワードが入力されました。ナビゲーションを開始します。
ここは雪祭りの会場みたいだけど。おい、あそこ誰かいるぜ。いやはや、まさか君がリベートを受け取っていたとはね。先生、どうかこのことは内密に。それは構わんが、私にも見返りがないとね。事故の責任をあの女に押し付けて辞職に追い込んでやりたい。そして私が市長になる。そうなれば君のことも悪いようにはしないよ。協力してくれるね。はい、それはもう。一体どういうことかしら。市長。おやおや、聞かれてしまったか。市長、違うんです、これはそういうことじゃ。市長ってことは兵道か。マリさんはこの密談の現場を見てしまった。事故が起きたのはあなたのせいだったのね。市長も話のわからない人ですね。祭りの主催は札幌中央市、税金も投入されてる。安い業者に頼むのは当然でしょう。それで少々の見返りをもらうくらい職員はみんなやってることじゃないですか。それを雪像が一つ崩れたくらいで。なんてこと。今すぐ警察に連絡します。いいですよ、告発するなら。だけどあなたも道連れだ。何ですって。あなたの指示でやったと証言しますよ。そうなればあなたも破滅だ。あなたは市の最高責任者、署名付きの決裁文書だってある。そういうことだよ市長。残念だが君はもうおしまいだ。あなた、市議会議員でありながら不正を正そうという気はないの？私はただ事実を語っているだけだよ。どうです、私の話を聞く気になりましたか？ねえ市長。来るぞ。私は悪くない。全部役所の給料が非改正だ。この世は金が全てなんですよ市長。こいつ市長を脅してたってことかよ。こんな理由があったなんて。マリさんもすごく苦しんでたんだ。考えるのは後だ。今はこいつを倒すことに集中しろ。告発するならどうぞ。その時は市長も道連れだ。何か仕掛けるんだ。妨害できないか。来い、ボスマン。ヒュン、奪え。追撃するぞ。オーケー、僕は。ナイス追撃だソフィー。まだまだいけるぞ。受けてみろ。くらえ。弱点に引っか。こんなもんだ。よし、はっ、えい。ちょっと偉いぞ。ソフィーの防御力が下がってる。よっ、はっ。邪魔だぞ。よっ、はっ。戦力しか私に問題なし。やっちゃえ。やるぞ、ぶっ飛ばせ。ソフィー、なんかすごいの出た。その調子でお願いね。パワー。ねえ市長、あなたも同罪ですよね。あなたが決裁をしたから、あの子は死んだんですよ。こいつ最低。絶
全部市長のせいにしようとして。さあでもやりましょう。マリさんを止めなきゃいけない。あなたに構っている時間はないわ。こいつを倒せば鳥籠が開くはずだ。みんな気合い入れていけ。周囲のシャドウの防御力上昇を確認。ヘルザー近々だ。気をつけろ。ミラギ、そんなに市長の逸話を知るんですか。卑しい人だ。この盾攻撃にも使ってくるわ。みんな気をつけて。お任せするね。頼られた。出てこい。くらえ。スパイドソフィー、弱点にヒットが。任せた。任せて。私がやらせて。敵だが連動パチレーが弱点だ。それを狙っていけ。これもまた私。はっ、惑わせユラディ。頑張ってね。やってみる。これがもう一人の私。今はこれね。まだまだ行くよ。周囲のシャドウの防御力上昇を確認。ヨハンナ近づだ。気をつけろ。セレイン、言えない状態の敵がいるとはチャンスだ。頑張ろう。叩け。ドラン集まり。お前お見事ね。やるわ。強敵だな。気合い入れていけ。よし、一掃しましょう。これがもう一人の私。任せるわ。任せろ。ペルソナいただいていく。続きます。せーのオール。続けて決めた。どんどん行きます。ソフィーの気力が持たない。あんまり無茶すんな。さすがのオールだな。こんな感じか。ぶっ飛ばせ。私にやらせて。よっ、うん、頑張るね。今だ。トモミをさせ。これまでです。うまくいった。続くわ。これね、敵だが連動だった。何をしようと無駄。無駄なんだよ。さっさと辞任して消えちまえばいいのにさ。ここはペルソナで。タフじゃねえか。とっとと倒れろよ。しつこいやつは嫌われるぞ。終わり。容赦しない。仲間の回復を狙って。もう遅いんですよ、全部。こんな小さな子がかわいそうに。ナイス妨害。その調子で殴りまくれ。何に共犯でしょう。仲良くしましょうよ。モスマン、セタンタ、スライム、ピロール、リリン、アルセール、フェニック、ジャック・フロスト、ジャック・ランタン、ジャック・フロスト、ジャック・ランタン、この手で行く。行くぞ。この力で来い。ヒウン、食らえ。追撃するぞ。オーケー。クライス追撃だ。ソフィー、オフェンスアップ。食らえ。決まったな。やっ、褒めてもいいぞ。召喚、ぶっ飛ばせ。弱点にヒット。すごいじゃない。見ててみろ、パワーチャージ。どうだ。感謝完璧だ。余裕の相手だ。パパッと片付けろ。頑張るね。続くわ。やっ、ペルソナ。はっ、やっ、超怪物だ。ノアル、決めちゃってくれ。お相手いただけますか。覚悟。今のはいい感触だったかな。記録、はい、本気のノワールはちょっと怖い。
Okay, you can make more. Cool, better AoE, yes.片付いたか。これで王の間に潜入できるな。さっきの奴ら、何なんだ？なんか市長と揉めてたな。一人は市議会議員、もう一人は市の職員かしら。職員が雪像を制作した業者から不正にお金を受け取っていたようね。仕事を与えた見返りというわけか。いわゆる賄賂だな。業者の手抜きか技術不足かは分からんが、結果崩落事故が起きてしまった。そしてそれを知った市議会議員が事故を利用して兵藤市長を陥れようとした。そんなところかしら。許せん。これで話の流れはつながった。兵藤はこの話を偶然聞いてしまった。雪像崩落事故の本当の原因をな。そして市議会議員が自分を陥れようとしていることを。胸クソ悪い話だぜ。金と権力欲しさの汚え連中のせいだよ。兵藤の気持ちも分かろうというものだな。彼女は周囲の人間が腐りきっていることを知り、ならば自分が正してやろうと考えた。だからマリさんは職員を酷使したり、無茶な倫理条例を制定したり。しかも市民を意のままに操り、再び市長に当選しようとしている。マリさん、事情はどうあれ、これで鳥かごの鍵は開いた。アジトに戻って予告状をどうするか考えようぜ。んじゃ、予告状どうすっかだな。あんまり派手な方法はやめない。あの人そんなに悪い人じゃない気がするし。まあな、一番悪いのは金もらってたやつだしな。いや、それ利用して市長をはめようとした議員じゃないか。実際に事故を起こしたのは業者だ。悪として裁かれるならそちらの方だろう。熱く語ってるじゃねえか。悪がどうしたって？来てたのね。ああ、久しぶりだな。つうかお前ら、俺のことを忘れてたろ。一言も連絡よこさねえぜ。何してた？言われてみれば。おっさんのこと、きれいさっぱり忘れてた。お前ら、逮捕されても知らねえぞ。悪かったって。まあいい。で、どんな状況だ？なるほどな。それが兵藤真理子がキングになったきっかけか。だから悪がどうこうって話してたわけか。おっさんはどう思うよ。お前ら、お人よしにも程があるぞ。
どういうことだよ。確かに兵道真理子が追い込まれたのは腐った悪党どものせいだ。だが今の奴がやってることは何だ。人を改心させ操る悪じゃないのか。それはそうだけど。それに結局のところ事故の責任は許可を出した兵道にある。経緯はどうあれそれが責任者ってもんだ。いやけどよ、法の外から善悪を正そうってお前らにとっちゃ納得しにくいのはわかる。だがそれが世の中だ。いつまでも正義の味方を気取ってるといずれ痛い目を見るぞ。ひどいぞ善吉、そんな言い方するな。だけど、はあ、悪かった、少し喋りすぎたな。いえ、あなたの話も一理あるわ。確かにそれが世の中かもしれない。だけど簡単に割り切りたくないの。出ないと救われない人たちもいるって私たちは知ってるから。俺たちにしか助けられねえ奴を助ける、そのために怪盗団を作ったんだからよ。お前らが本気なのはよく分かったよ。でどうする。どっちにしろ兵道をほっとく気はないんだろ。うん、マリさんを止めよう。ホル、マリさんが今やっていることは歪んだ欲望の押し付けでしかない。どんな理由があったってそんなことを許しちゃいけない。うん、我が輩たちは己の正義を信じて戦う怪盗団だ。我が輩たちが信じるやり方で兵道に引導を渡してやればいい。異論はない、決まりだな。ありがとう。それで予告状はどうするんだ。市長の部屋にカレーと予告状を届けるとか。出前かよ、つかそこはラーメンじゃね。部屋とか限られた空間は避けた方がいいかも。市長選の最中で外にいる時間が多そうだから、ターゲットが予告状を見ないと意味がないわ。遊説先なんかを狙えないかしら。選挙戦中に通りそうな場所なら鈴篠の選挙ポスターがある場所は演説で必ず行くだろうし。ああ、演説のタイミングに合わせればバッチリだな。問題は誰が実行するかだが。おい、なんだお前ら、まさかまた。うおっさん、今回もよろしく。あのな、ただでさえ俺は仙台でお前らの片棒を担いでんだぞ。なんとか頼めないかしら。さっき喧嘩売ってきた罰だ。自業自得だね。予告状は私たちが準備しておきますから。頼んだぞおっさん。このクソガキども。ああもう分かった分かった、やりゃいいんだろう、やりゃ。ありがとうございます。ったく、なんでこんなことに。まあいい、やるなら早朝だ、遅れんなよ。いいか、OK。And that's where we're going to call it for this episode. Next episode, well, I'm going to take care of some of these requests in between, and we'll solve the whole ramen issue as well. And yeah, then we'll send the calling card. So until next time, thank you very much for watching, and I will see you in the next episode.